やっべ。一人2袋だからな。2枚。大将どれ飲みますか？伊賀高原ですね。そう。足が上がらん。よいしょ。もう2年ぐらい前のやつだから入れて。ああ。めっちゃ難しいじゃん。おお。いいね。いいね。全然違うね。全然違う。なるほど。価値あり。およくわかんないけど。下にピンテープ見えないね。うん、下には。ちょっと行ってみてダメだったら僕もやってくうん。なんだこのルート。見てみようか。うん。おお。川に出た。滑る。滑る。あ、そう。斜めに行けたかな。本当だ。この岩全部濡れてるし。本当だね。乾き始めたとこだもんね。水引いたとこだ。いいタイミングで。なんかいつもさ、今日はすげえんじゃねえかみたいな感じで。今日はすごいよ。釣れないパターン続いてんだよね。今日はすごいよ。今日はすごいかな。今日はすごいよ。出るかな。わーい。かわいい。おさらい。
くいそうだね。反応ないね。ちっちゃいな。久しぶりの富士山だ。ちっちゃい。あ、ちょっとだけ大きくなったかな。お、どれどれ、ここ。あー、まあなんとかなるか。よいしょ。お、いいじゃない。旅がちょうど寝れるね。いいじゃん。よいしょ。よいしょ。よかった。暑いな今日。いい感じ。できた。ねえ、完璧だわ。お、いける。でかいの持ってきたね。持ってます。よいしょ。よいしょ。小倉さん。山ぶどう。あー、すごい。めちゃめちゃ実ってる。あ
ランチ会場はここですか？ランチ会場はここですか？あんまりいい場所ないね。いいじゃん、小川が入ってて。あ、これが炭酸だったら嬉しい。これ何倍じゃろ。うめえ。ああ、うまい。ちょっと甘いじゃん。そう。レモン果汁に、これなんかスティックの甘いのあったじゃん。あった。あれを一本入れてき結構甘いの。た。ね。美味しい。うわちょっと多いぞ。美味しいから食えちゃうね。いるかすげえ大盛り。な。やば。2人分だからね、もう全部乗せるしかない。あ、かわいいかわいい。大好き。完成。超大盛り。冷やし中華重っ。めちゃくちゃ重い。めちゃくちゃ重いんだがこれ。旗手プルプルするぐらい重いんだけど。めっちゃ美味しそう。うまっ。俺やっぱごまが好き。そう。食べちゃえ。食べちゃえ。食べちゃいます。最高ですな。いいね。元気になる。一人2袋だからな。2人前。意外に食えちゃいました。食べちゃいました。美味しかった。ごちそうさまでした。すごい。行きましょう。あれ？釣れてるな。おお。釣れる。めっちゃ釣れる。おお。まだ。釣れた？お、すごいすごいすごい。でかいんじゃない？釣れかい。ほら、引くわ。あ、でもいいサイズじゃない？いいサイズでいい引き釣れ。やったじゃん。ダセーこれ。おお。やるね。なんかやたら元気がいい。元気だね。綺麗だよ。おお、とっととっと。なんか釣れたぞ。ここのちっちゃいとこで出た。いるね。いるね。ちょっと濃くなってきたかな、でも。これ大変だな。深くないと。
そうだね。大変だね。うわー、すごい。これはちょっと。ところかな。風が。強風だ。うわー、これは釣りにならんか。すごい。出ないで。釣れなかった。まあポイントもねえや。一応滝つぼあったよ。え？滝つぼあったの。滝つぼね。頑張ってみた。まあしんどいねこれ。お、大丈夫。ズルズルだね。なかなかすごい滝じゃんね。やばいとこは越えたね。から降りよう。ほどの大きさでもないけど入ったスポーンって入ってった。綺麗綺麗だね。ねえ、いいね。よかった出ました。さっき越えてよかったやった。来いいの来た、いいの来た。たいいの来た。ネット使い慣れないねおおお。お、大きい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 。おお、ナイス。よかった。ちゃんと今出ました。やっと出ました。まともにまともなのやつ出た。大変長い道のりでした。さっき越えたらよかったね。
と深い。いいサイズだね。なんて？もう近くない。あの滝？そうだね。様子を見とくか、一応。あ、期待するならさ。もう近くない。じゃあ、行かんくていいけど。こんな滝やってるな。こっちやん。滝。また立派な滝だね。帰ろう。さて、行きますか。ご安全に。になってる？なってるなってる。じゃあこの辺は豊作なんだ。ちっちゃいけど。なってる。ほんと。少ないけど。よいしょ。いいよ。意外だね。そうですか？意外だね。うん。やれやれ。よいしょ。ここじゃないな。おお、そうか。一回戻る？うん。降りてみよう。うん。あ、いいじゃん。あ、でももう降りれそうだね。よかった。うん。あー、帰ってきた。嬉しい。よし。はいけーん。傾いている。また明るいぞ。ヤッホー、ヤッホーなんだっけね。今日はヤッホーブルーイング3種。大将どれ飲みますか？これはとりあえず銀河高原ですね。じゃあ銀河高原と夜な夜な行きましょう。よいしょ。美味しいだよ。今日もお疲れ様でした。お疲れ様。大きいの釣れたね。だね。うめえ。ヤッホー大好き。はヤッホー大ファンです。ーい。なんかちょっと味の違いは？美味しい。まあ夜な夜な美味しいよね。銀河高原は？こっちのがなんかフルーティーな香りがお、強い。あ、本当だ。こっちも美味しい。今日はちょっとぐらい雑にやってもつきそうな気がする。楽勝でした。
長くなってきたね。これもついた。これはいつも俺の腹のアングルってのは嫌なんだよね。込めろ。自分で言っちゃってどうする？あ、長らく私のザックの横に刺さってた新聞紙に包まれたネギだ。一本持ってくるよね。本持ってきてまずいのか。いや、いいんですけど。これね、一枚一枚剥がしちゃいけないんだよ。そうなの？破れちゃうから。まず半分。で今度また一枚剥がしてね、これ2に剥がす。そうしないと破れちゃう。半分半分って剥がしていくのが春巻きの皮の剥がし方です。よくご存知ですね。料理番組さん。料理チャンネルかな。チーズ、ネギ、ハム、ハム。おお。深く考えちゃダメ。わーい。今日は飲むぞ。まあ確かにここでできるんだよね。できるらしいよ。そうだよね。できるよ。確かにね。何でもできちゃう。便利だね。グラグラ？おお。なんか懐かしいなそれ。2つぐらいでいいかな。もっとバキバキにしとくんだっけ最初。いや、できたよ。結構できたよね。そうなんだ。あ、お玉めちゃくちゃ便利じゃん。なんでもシンデレラフィットなんやうちは。シンデレラフィットじゃん、お玉。マジかよ。じゃあお玉じゃがりこの蓋になるんだ。なるよ。なるんだ。もう早くない？増えた。マヨネーズ投入。おお、そこだけでは終わらないんだ。マヨネーズ投入。混ぜるんじゃ。そして今日はこれでは終わらんのよ。終わらんの？終わらんのよ。さすが源流坂だ。あ、結構1パックで量あるね。あるな。2つ持ってきた。なんか普通の居酒屋さんでこれ出てきたら大盛りぐらいのポテサラだわ。結構あるわ。ほら。おお、これは嘘。居酒屋ですから。どこから持ってきたの？いやいや、居酒屋なんで。持ってきすぎじゃない？いやいや、居酒屋なんで。居酒屋って書いたけど。最近手抜き料理がさ多くてさ。よう持ってきたね、そんな。もうここは居酒屋ですよ。こうなったら完全に居酒屋だわこれ。もう居酒屋でしょこれ。これは居酒屋だね。残った塩辛でももちろん飲めます。源流居酒屋。うまいに決まってます。いきまーす。わあ、すごいなこれ。いきまーす。
まあベースじゃがりこだからうまいよ。うまい、うまいです。じゃがりこベースだからまずくならない完全に居酒屋の味です。めっちゃ美味しいです。ですよね。はい。お酒が進むね。ですよね。うわ、全部入ってる。すごい。フライパンいっぱいの丸巻きじゃん。無理やり。すごいぎゅうぎゅうだよ。え？美味しそう。油で揚げなくてもできるんだね。油揚げてる。揚げてんの？揚げ焼きっていう感じの要は少なめの油でやる揚げ焼きか。あ、美味しそう。あ、チーズ出てる。醤油つけて食べる。あは。あ。おいしい。おお、コメント遅かった。めっちゃ熱い。でそうも美味しい。そういうことか。チーズトロトロ。うまっ。チーズうまい。めっちゃ美味しい。うまっ。酒進むやつよこれ。飲め飲め。カゲロウなのこいつ。大マダラじゃないですか。詳しくないんですよ。イワナが好きそうだね、確かに。もうね。へえ。ありそう、こういうフライ。あるだろうわー、めちゃめちゃ星出てる。いやー、こんな星見える天場珍しいね。すごい綺麗。流れ星かな。寝た。またちょっと水引いたかな。ねえ、昨日の夜雨降ってないもんね。あんまり潰れなかった。なんでしょうって分かりやすい入れ物で。すごい。そう。すごい。さあこれで何ができるでしょうかっては分かりやすい。箸をそこに押し付けて白身を切るのだ。これですぐ曲がるのだ。一瞬じゃ。人流に卵持ってきだしたらやばい気がするな。いよいよな気がするな。今日はベーコンです。いつもはハムです。所狭し。おるね盛るよ。すごい具だくさんじゃない。これぞホットサンドや。そうなの。ダブルチーズ。おお、なんだかわからなくなっております。すごい。うわー、厚みが。じゃん。スマートビー。あ、
エチオピアです。昨日、いや、一昨日入りたてです。入りたて美味しい。やべえ、ツヤツヤじゃん。わー、最高だよ。最高だよね。最高だよこれ。最高だよね。シンプルなグッズ。なんで下折るの？この方が落ちるスピードがゆっくりになるからちょっと濃いめに。いやー、今日の豆は綺麗だ。で、ツヤツヤしてる。ちょっとね、深入りにしてみました。いつもより色が濃いでしょ。はい。でも濃いめにしてあるから雑味が出ないように粗挽きぐらいがちょうどいいです。なんでだ。慣れたもんよ。細かいわ。あらら。設定ミスや。細かかったのか。細かすぎるわ。じゃあ低い温度でやろう。いい匂い。深入りで細かいからね、イタリアンローストみたいな、なんだろう、濃い味になる。ちょっといつもと違うね。濃いんだ。熱いやつです。シンデレラフィットだわ。おお、いい色。来た。お約束の。あチロルチョコ。すごいね。天ぷらババン。ねえ、素敵だね。いただきます。苦いっすわ、今日は。ああ、本当だ、めっちゃ濃い。ちょっと粗挽きにしなきゃよ。ね、ダメだね。でも美味しいね、やっぱ。そろそろかな。よっしゃ。感じ。おー、いい感じ。ぺちゃんこ。感じ。作ってきたな。おー、美味しそう。今日はこんな感じです。いきまーす。わあったかい。熱々。うまい。おいしい。ケチャ超量。マスタード効いてますいいね。ね。入れすぎかな。美味しいよ。おいケチャ。おいけちゃだ。美味しい。ね、飛んだ。ねえな、これ。自宅のご飯より豪華説。確かに。朝からこれめっちゃ豪華じゃない？まあ、やっぱり全然ホットサンドブームは来るよ。閉店だよー。
では行きますかね。綺麗。綺麗だね。ものすごい透明だね水中にカメラって止めたら水だってたらね。え。嘘。釣り師が下手ってこと？ただ下手な。昨日より早くない？いやでも1時間かかっちゃうよ。1時間かかった？あ、1時間20分。そう。ここを越えればついに釣りだね。あれを巻かなくてはいけません。おお、ちょうど真上だ。なかなかの滝ですな。綺麗だね。ねここなんとなく飛んでる。え、確かに。でもそこ切り立ってるしな。この辺の岩微妙だから。分かった。任せる。この枯れ木を落としちゃった。あ、違う違う、この上だ。で、およし。今日は釣れる気がするぞ。全然持ってる。まあちっちゃくてもいい。ちっちゃくても朝一釣れた。このイワナすごい綺麗だ。うん。よかった。うわ、釣れるかな？おほほほほ。おお、でかいんじゃない？おー、いいね。いや、いいイワナだこれは。うわー、大きい。わー、綺麗。傷ついてるね。増水したんだな。増水の後、石が流れてきて怪我した。後ろ竿気をつけて。来い。来ない。いやー、いたらそこだよな。
ってらっしゃる。いいですね。お、でかいのか？見えなかった俺。でかい。あんまりそっち行くとやったぜ。やったぜ。あの赤線行こう。やったぜ。締めたいってやったぜ。来たか。こんなとこで来たか。いや、あんなとこでよくタリスで出たな。アリスじゃないのよ。あ、違うのか。それともうわ、これはでかい。これはやべえ。うわやべえ。はいやべえ、やべえ、落ちる俺。すごいお方がお見えになった。おお、でっかー。おお、なんだそれ、やべえ。持ってんな、おめえ。すごい。やべえ。俺の影で映んねえ。よいしょ。こいつには浅すぎるここ。やべえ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 。やりましたね。すごいよ、来たね。何これ。いや、よく上がった。いや本当に危なかった。いやいやいや、上手上手。めちゃめちゃ岩の下入られそうな。入られたら終わりだもんね。やったー。あ、やったー。新しいネットで入魂。さあ入魂ですよこれは。すげえ。ヒレの高さが。ハブみたい。何これ。海だったらサメだよ。何これ。すごいな、このヒレ。すごい。あー、すごい尻尾。うわー、綺麗。報われた。ありがとうございます。ここまで来てよかった。もう竿しまっていいよ。あー、そうだね。それはそうかも。さあ、帰りもありがとうね。わー、ありがとうございます。よかったね。よかった。いいのだったね。入魂できたよ。ごめん。なんということ。28ぐらい。あ、そう。100あるかな。すごい来ちゃった。
まあ僕はこんなもんですよ。いやー綺麗。あ、顔がいい顔して。女の子かな。あ、綺麗な色だ女の子っぽいね。ね。おお、あ、でもすごい。すごい綺麗だね。さっきの半分もないじゃん。さっきの半分もないじゃん。はい、優しくリリース。出ないパターン。出ると楽しいんだけどな。マニアックなポイントでね。来た、あれ違った。イエーイ、アウトリリース。地味にいいサイズ吸ってるけど、そこにポイントがある。ここで釣れた。ね何がもうあー来た。あ、え、来てない。どうした。いけいけ。うわ、でかいでかいでかい。よし。おお、でかいよ。いいじゃん。どりどり。おー、でかいじゃん。お子さんほどでは。いや、いいじゃないですか。お恥ずかしい。おお、立派なイワナだこと。綺麗だね。この姿勢のがかっこいいね。かっこいいかっこいい。巷で噂のこの姿勢。いやー、綺麗綺麗。いいイワナ出た。
いい感じでした。